どうも。なんとなく始めました。今日実はね、ちょっと髪切ってないよ。坊主のままですよ。俺8月1日にさ、母校と、なんか、廃病院で、トラゲやるんだ、みたいな話してたじゃん。それの下見行ってきたんですよ。ね、この世のものとは思えないから怖い。俺が怖い。マジで。死ぬと思う。あいつ。即死すると思う。じゃ、23時がちょっともう今日最後の予定がある。もう、昨日のブーキャンのせいで、全部、リスケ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 ってしたのを、一気に今日ギュッてまとめたのね。もうそれで最後。今日まとめちゃった。ホラゲのゲーム、のもう決めた。な、俺が、てかあいつホラゲめっちゃやってて、もうパイが少ないっていうのもあったんだけど、決めた。なんかその、単発系のやつあいつもうほとんどやってて、せっかくだからさ、もう何やるかも別に言ってもいいんだけど、あいつ予習しないだろうし、なんか、その、病院のステージがある方がいいなと思って。それにちなんだやつやろうかなって。無人島の件も実は進んでるんだ。なかなかでもさ、場所なくてさ、もう場所も決まったんだけど。それはもう、夏行ったら即死するから、また今日もゲームしないの。いや、今日ちょっと最後の予定があるんだよ。もうそれで今日終わり。もう寝る。ふて寝する。明日からなんかやる。で、今日やばいぐらい暑くなかった。カット順のガチャも進んでるんだ。それ多分7月中にできんじゃないかな。今日やばかったんだけど、何これって。こんなに日本と暑かったっけ？尋常じゃなかったよね。今日特別暑くなかった？天国へ、天王寺動物園のキーウィ、ジュン、42歳で死ぬ。ほぼ俺とタメやん。キーウィって誰？なんていう動物？ちょっと先輩のジュンなんだ。鳥なんだ。まあ、いくらね、鳥といえど、まあ、会ったこともないし、その存在すら知らなかったけど、ジュンが死ぬのは悲しいね。かわいい。ちょっと見ていい？キーウィ。せっかくだからパソコンで見るか。でっかい鳥なんだ。キーウィ。あら、かわいいし。かわいい。超悲しい、ジュンが死ぬのが。カカポみたいな。飛べない鳥なんだ。ニュージーランド産のめっちゃ珍しい鳥が日本で飼育されてたんだ。
まあ、42歳大往生でしょ。23時からちょっと予定があるんだよね。大事な大事な。大事デイ。打足さんじゃない。打足さんだったら断ってる、ちなみに。今日寝てなくてさ。打足さんだったら、断ってる。正直。ごめん、行けないって。ごめんね、打足さん。昨日でもブーキャンがあったんだ。もうでサクッと終わらしてすぐパッと帰ってきてピャッて寝る。日曜日37度やべえな、それも。今日何度だったの？まあ、別に土日出かける予定ねえからいいんだけど。どんだけ暑かろうが。35度なんだ、今日は。え、それであんな暑いんだ。で、40度ってやばいな。クソやべえな。照り返しもあるから、体感気温40度超えてただろうね。国にはマジでバロ引退したのか、なんか、これから忙しいから、今、休部中。バロ部昨日でなんかもう休部した。あの熱量で部員が足らないってやばくない？廃部寸前なんだよ、うちも。メンバーが少ないんですよね。髪伸びてきた。だいぶ。コーラケンゴみたいなかっこいいだろう。間違えられるんだよね、よく俺。そっくりだよね。俺、顔が。一緒だよね。よく言われる。カプさん、サワヤンと石丸慎二さんがコラボしたぞ。俺なんかさ、政治家がさ、テレビとか出て、政治家がバラエティに限りね、テレビ出てるの好きなんだよね。うわ、こいつこういう側面が、みたいな。政治の話してんのあんま興味ないんだけど、正直。つまんねえじゃん。堅苦しい。で、よくわかんねえじゃん、何言ってっか。ね、石破さんが本音ではしご酒出てた時とか、なんか安倍晋三元首相が、首相が、なんかバラエティ出てるの見るの好きだったんだよね。あ、この人も人間なんだなって。忌むべき存在じゃないんだなって。政治の話されてもやっぱ眠たくなっちゃうからさ。新鮮でいい。人間を感じる。俺は。あ、そう、ビートたけし出てたよね。YouTuber ってなんであんなうさんくささあるんですか？本音で喋ってないからじゃない？そんな気がしない？素人だろうが、玄人だろうが、本音で喋ってたら、まあ、ぼちぼち面白いんだよ。本音で喋る人ってあんまいないからさ。俺、本音だもん、比較的。そんなことないかな？嘘つけって思わない？嘘つけボケって思わない？
石丸の動画投稿すると5万円もらえる。マジかよ。最近、YouTube さ、いないれの動画を上げてたらさ、おぞましいぐらいのペナルティ受けちゃって、今収益が激減してんのね。で、俺も石丸さんの動画上げようかな、じゃあ。どんな動画上げたら5万もらえる？誰からもらえんの？ 5 万。国からもらえんの？黒幕は誰なの？その金配ってる。連邦からもらえるの意味わかんない。なんでだよ。なんで対抗馬から金もらえるんだよ。何がペナルティに引っかかったの？なんだっけな。数が多すぎてわかんないんだけどさ。YouTube ステディオ。アニメシーンか。これオプションで見していいのかな。このページだったらいいよな。大丈夫だよな。なんかズダダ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 ダって各動画これぐらいずつズダダダダダダダってあのペナルティ受けてるのね、毎回。マシンガン。デスソード。いや、でもそれは別に、ちゃんとした権利だから別に俺何も言ってないじゃん。むしろごめんねって。いや、でも優しいよ。別に、あ、その、規約違反じゃないですよっていう。俺もじゃあ政治系の動画上げて金もらおうかな、誰かから。ヨシスさんからくれるんだ。じゃあ、横浜緑に、いかに投票しない方がいいかっていう動画を1時間撮ろうかな。横浜緑以外の対抗馬から1人5万円ずつくれない？その分俺、あいつの評価を下げれるんだから。何人いるんだっけ？ 40 何人？ 1 人5万ずつ俺に振り込んでね。200万円ずつ。55人。275万。いいからだね。頼むな。みどりさんのポスターだけ破られる被害が多発してる。もう、国民の怒りでしょ、それ。東京都民の怒りだよ。自然と破れてんだよ、多分それ。怨念で。日本も捨てたもんじゃねえな。まだ、わかってるんだ。怨念だよ、それ。多分。公職選挙違反。公職選挙違反っていうの？違わない？それ公職選挙法違反なの？パクられるのは知ってるけど。なんか YouTuber でいたよね。選挙ポスターにいたずらして謝罪したやつ。そんなニュースを見たり見なかったり。お父さんが連邦に投票しろって言ってくる。親子間でそういう話するんだ。あんまり、うちはなかったな。
で、強要すんなよくねえな。尊重してないな。好きなバンドがバンドのアカウントで連邦に投票しなきゃまずいでしょって言っててきて。え、でも日本もなんかその表現の自由が許される国になったんだね。アメリカとかのさ、ハリウッドスターとかって結構そういう選挙活動するのね。そういうイメージあるの。で、日本も許されるような国になってきたんだ。言ってもいいと思うけどね、俺もぶっちゃけ。何も悪いことはしてない。で、それで、でも他の人に投票するよってやつを攻撃するやつは気持ち悪いけど、別に俺はこいつに投票する、こいつ応援してるっていうのは別に言ってもよくない。でもその、そいつ以外のやつを敵に回すっていう覚悟があるやつだけな。思想が違うんだから。言ってもいいなって。なんで選挙ってそんなみんなピリつくの？やっぱ一大イベントなんじゃない？各位俺も公表はしないけど投票はしに行くからね。あ、こいつに入れようみたいな。こいつに入れちゃおっかなーって。その、ポスターの前で、こいつに入れちゃおっかなーって。加藤純一今から投票しますよー、言っていこうかな。緑に入れちゃおっかなー、いいのみんなーって言っちゃおっかな。緑も小池も変わらんよ、正直。それは過ぎすぎ。さすがに。俺もあんまりね、誰かと誰かを比べるような発言しないようにしてるけど、それはさすがに、ゆり子さんに失礼だよ。緑がなるぐらいだったら、花がなった方がいい、マジで。ワンだけでいい。突然どう思いますかだぐらいと変わんないから。それは同じぐらいでしょ。花がなった方がいい。だったら。でもなんかもう近々だもんね。楽しみっすね。七夕。なんかでもさ、そういうこと言うんだったら、最後まで、なんかガチャガチャ言うなよって思っちゃう。一度言っちゃったんだから、もう、反対意見もやっぱ受け入れなきゃいけないじゃん。もうそれがだるいから、もう言わないだけで。その後になんか世間に対してなんでこんなこと言われなきゃいけないんだって言ってるやつめちゃくちゃいるんだけど、いや、お前がまず言い始めたんじゃんって思っちゃう。別にそういう国なんだから、そういうこと言われるの分かってお前がバカなだけじゃんって。いや、あの、候補者たちじゃなくて、例えばその、アーティストとか、芸能人が、バッて、俺、僕はこの人応援してます。で、なんだよ、ふざけんな、あいつはなんか、やばい思想だ、みたいな、それ反対意見の人もいるじゃん。で、そいつらに対して、なんかガチャガチャ言うのね。
なんでそんな、別に僕が誰を応援したって自由じゃないかって。いや、自由だから別にいいじゃねえかって。めちゃくちゃそのやりとり、見かけない自ら火種を、選挙なんて戦争なんだからさ、もう本当に。モコが今回の東京都知事選で何人受かるのってやばい発言してた。お前も東京に住むんじゃねえよ。おい。それぐらいがまあおもろいな。さすがだね、あいつ。四五人受かんじゃねえか。多分。多い時は8人ぐらい浮かんじゃねえ。そのうちの上位6人をプレイオフにして、で3位以降をオフラインでやろう。どう？面白そうじゃない？引っ張るだけ引っ張った方がよくない？日本が活気づいてるから。全員戦って。ヤフービッグデータだと石丸がトップらしい。ええー、すご。石丸さん何歳？俺のちょい上ぐらいだよね。若者の層を受け、支持してんのかな？若者に受けてんのかな？まあ、選挙で言うところの若者ね。30代とか、40代とか。だよ、多分ね。すごいな。無知なんだから選挙の話で、いや、無知だからするんだろ。お前バカなんだよ。選挙なんか赤ちゃんが喋ってもいいんだぞ。こんな話。税金納めてんだからするだろ。そんぐらい。するよな。緑に入れんぞ、お前。のこと言ってたら、緑入れるわ。今書くわ。書くよ。いいんだね。そういう時に言うんだったら。もう書くよ、今。書くよ。入れに行くよ、ポストに。そういうこと言ってると。一票入っちゃうよ。マジで。やめた。今寸でのところで踏みとどまった。あなたの一票がって言われてるけど、マジで意味がない。意味がないことないでしょ。ちゃんと、投票には影響してるでしょ。面白いシステムだよな。いいシステムを考えたね、昔の人は。お前が出馬したら10万票ぐらいあるぞ。どういうマニフェストで言うかな。なんかまあ、時間もあったんで、出てみたんですけど、
暇だし。なんか、オンラインゲームのチーター10、オンラインゲームのチーター厳罰化。そうしようかな、じゃあ。俺がじゃあ、もし、ね、正解に打って出るときは、オンラインゲームのチーター厳罰化するわ。もし万が一、僕が選挙に出るときは、投票してください、じゃあ、それで。で、対抗馬は大石正義が、紙ストロー。紙ストローなくせって時代と逆行したマニフェストで出てもらって、ピザラジ内で討論会しよう。いや、大石さん、そりゃダメだわ。そんなんじゃダメだ。国は変えられない。環境問題が、とか。白熱するだろうね。小泉のことセクシー大臣って言ってるけど、あれって政府なの？見て大丈夫？いや別に褒め言葉じゃん。バカーとか言ってるわけじゃないんでしょ。セクシーってもう言われたら嬉しいっちゃ嬉しいでしょ。男でも。あ、そういうこと？そう、セクシー男優みたいなってこと？お前じゃねえかそれ。お前じゃん。頭がおかしくなるとか言って、頭がおかしくなるっつって選挙出たんじゃないの？暗黒掲示板に貼ってたんだから。AV 女優のことセクシー女優っていうのはどう思うの？よくわかんない。なんか、だるい用語ばっか作るなって 思いますね。AV 女優は AV 女優でいいじゃん。セクシー女優って名前変えたところでさ、AV 女優なんだからさ。AV10 でいいじゃんって思っちゃう。変える意味ないよね。本当に思う。まるで悪いことかのような、ふうに思っちゃう。正直冒頭、なんか自分が案件を受けていて言うのもなんなんだけど、冒頭レースも、いや、協定って別に悪い言葉じゃなくない？悪いことなの？ AV10 ってアダルトビデオに出てるのは悪いこと？絶対悪いことじゃないよね。イメージ悪いか。目の前に裸で現れたらチンポ追ったつくせにお前らも。まだ子供も見る機会があるから、その選挙とかだと。だから R18 っていうカテゴリーがあるから、そこは名前をちょっと変えていきましょうね。NHK 出るときは玉袋筋太郎じゃなくて玉ちゃんで出るみたいな感じ。うん、それだけ、そう、子供配慮だったら納得できる。まだね。それ以外は別にどうでもいい。思っちゃうね。でもなんか、なかった？今回の選挙で、なんか選挙ポスターになんか、イカれた写真使ってる女。ああいう方がよっぽどなんか子供に影響良くなさそう。なんであれを許すんだろうって。
思っちゃう。あれ普通に警視庁から警告受けさ、捨てたもんじゃねえんだな。嫌だよね。全然通報されてるんだ。まあそうだよな。でもあの人京都大学だと京都大学が泣いちゃうじゃん、そんなの。京大生も悲しんでると思うぜ。そんないい肩書きを持ってるんだったらさ、やめた方がいいと思う。後輩が泣くぜ。そんなもんは。すごいことじゃん。通報に対して表現の自由を侵害しているって本人は反論してた。吐き違えてるな、なんか。表現の自由とかじゃねえんだよ、別に。不快だから消せっつってんのね。気持ち悪いから消せっつってんの。見たくねえんだよ、なんかそういうの。あの、嫌でも 目につくじゃん。気色悪いから消の、やめてって言ってる。お願い。そんなこと言ったら俺もチンポも出しながら街歩くぜ、そんなこと言ったら。いや、雨が降ってきたねーつって、あの、方形の皮被っちゃうぜ、こうやって。ブリオンみたいになるけどいい？ハンダハンダの。謎の球体になっちゃうけど。なっちゃう。不快だから消せとか、ついフェミと同じことで、いやいや、別にその、誰かの意見だから言わないとかして、俺の意見として気持ち悪いじゃん、なって。見たくないじゃん。一緒でもいいんですよ。気持ち悪いのね。ついフェミが言ってるから俺は気持ち、違うので反論したいとかじゃなくて、なんか俺の気持ちとして、気持ち悪いなって思っちゃうんだよね。でもみんなも結構思うと思うんだよな。金も持っててかっこいいのに可愛い女から言い寄られないの本当だよね。なんでだろうね。コーラケンゴにめちゃくちゃ似てるのにね。理由がわかんない。本当に。いや、生で、いや、カメラ通してみたらちょっと似てないかもしれないよ。やっぱカメラの前と生で違うからね。まあ、それ宿命だよね。我々のね。だって俺言われたことあるよ、若い頃。なんかクラブに行って女ナンパしに行ったら、アンジャッシュの渡部さんですよねって言われて、なんか、引くに引けなくて、はいって。本人ですかって言われて、はい。マジで言われたことあるんだよ俺。アンジャッシュの渡部さんですかって。十何年前、十年ぐらい前。俺 R 指定にも間違えられたことあるし、ガチでね。クリーピーナッツに間違えられたことあるんだよ、俺と大石さん。だからまあ、大石さんってやっぱ芸能人だし、オーラもすごいあるじゃん、キラキラしてるじゃん。そこだけ見て、俺がちょっと ぼやけて霞んで見えて、女子高生にはクリーピーナッツ見えたんだろうね。ちょっと俺が後ろの方にいたから。ピントが大石さんに合ってたから、
その他のね、生物がちょっと霞がかってて、クリーピーナッツいるよ。一人じゃなくて団体だからね。一 人ぐらいお前気づけよ。まあまあ売れてんだろ、クリーピーナッツ。なんで誰も気づかないの？俺もやっぱ、期待には応えたいから、クリーピーナッツっぽく撮影しなきゃいけないわけじゃん。しんどかった。あのロケしんどかったね。隣にいるのはじゃあ、松永さんの隣にいるのはそうだよね。R 指定だよね。やったよね。こういう動き。一曲しか知らないから、俺。それクリーピーナッツじゃない？マジかよ。トラボルタカスタムってクリーピーナッツじゃないの？それぐらい知らないのね、俺。音楽のこと。違うんだ。埋めたサイファーなんだ。普通に知らなかった。ブリンバンバンボーンかと思った。 15周年に触れないってマジか。マジでし あんま興味ないんだよな、そういうの。視聴者に言われて、ああ、そうだと思って。7月5日だ、あの伝説の。毎年でもちゃんとピンポイントに思い出すよね。46億年物語。120再生で消した。思い出しましたね。なんか、キャプチャーの青い枠が全部映っちゃってる、あの伝説の動画ね。あれ見れねえかな、どっかで。なんで消しちゃったんだろうな。恥ずかしくて消したっていうか、なんか他のやつ見たら、あんなに画質悪くて音質悪くて、昔ね、キャプチャーソフトってさ、今ってもうこんな感じでパッて映ってんじゃん。んで、このサイズもさ、ガシガシ変えられんじゃん、こうやって。そういう風に便利じゃなかったのね。いや、ロードショーなんか全然最近やったでしょ。もうあれ、だって15年前にやったやつだよ。もう絶対みんな見たことある人なんていないよ。120再生消したもん。パート2ぐらいで消した。で、真っ青な、青い縁だ、うちも。マジで、こういう実況？本当にこういう実況だったの。周りに、青い縁が。ついちゃってたんだよね。俺、彼女と、とか奥さんとの結婚記念日とかももう全然祝えない。熱量が全然違う。恥ずかしいわ、熱量が違う。忘れてるわけじゃないんだよ。まあそうだね。もう嬉し、もう、嬉しくもない、正直。嬉しくもないし、悲しくもない。ああ、そうだね。
冷たい男だよね。子供ができたら変わるかな。そういうもんか。意外とそんなもんなのかもしれないね。誕生日とか祝うのかな。10周年の時はいろんな配信者に突して意味がないからこそこうやって意味をもたらしてるんだとか言ってたんだけど、あれ嘘だったんか。いや、そうなんじゃない。意味がない、意味がないと思ってんだろうな俺は。そんな、なんか何年とかに今でも思ってる。じゃあ意味をもたらそうとしたんだろうね俺がね。意味がなかったんだなやっぱな。誕生日とかも別に特別嬉しくもないし悲しくもない。意味ないな。節目50年はでもなんか祝おうかな。ちゃんちゃんこ来て、なんかマスに入った日本酒でも飲もうかな。こうやって、緑さん、モコ、俺、清コウスケが今年で、あ、ごめんね、なんか日韓と韓日みたいな問題で、俺の宗派ではコウスケの前に絶対清を置かなきゃいけないから、別にコウスケファンの皆さん本当すいませんでした。もう脳内で勝手にそうやって序列ができちゃってて、良くないなと思ってんだけどさ、自然と今、コウスケとキヨの位置変えたでしょう。結構これ問題になるんだけど、韓日にしろよとか、日韓にしろよ。コウスケファンに叩かれるんだけど、ニコニコ不正アクセスで流出した個人情報をツイッターで拡散してるやつどう思いますか。なんか昨日だか今日だか声明出してたね。俺でもそういうツイートも見たりしないからさ、どういった情報が出てるのかってわかんないんだけど、なんかでもね、訴えられるみたいなのがあるからやめといた方がいいと思う。拡散に協力はしない方がいいんじゃないか。見せしめ逮捕とか、なんか見せしめ訴訟とかはありそうじゃない？今日テンション低いやん、どうした？なんか30時間ぐらい寝てないんだよね、あんま。そんなじゃないか。昨日ちょっと合宿があってさ、部活の。今日昼間ちょっといろいろ稼働してて。早めに寝る。合宿何時までやったんだろう、わかんない。10時ぐらい。で、俺、時間勘違いして、俺今日4時から予定あるって言ってたじゃん。だから家帰ったら4時間ぐらい寝れると思ってたので、ね。そしたら、ピックアップの時間が11時だったの。完全に間違えてて。時間間違えてて。あ、家着いた。ちょっと寝れると思ったら、加藤さん迎えに来ましたって来て。あれ？今日ってこの時間だったっけ？完全に時間間違いですね。4時かと思ってた。時間の管理できないんだよ。今日はゆっくり寝る。マネジメントがゴミ。そうだよね。でもあんま悪く言わないでよ。裏方の悪口、全部そうだよ。全部裏方が悪いんだけど。でもそれを被るのが俺じゃん。ゴミじゃん、はっきり言って。でも悪く言わないで。一つも悪くないんだけど。
明日昼からなんか やってきたよ。だからそのモコとやる、その廃病院みたいなスタジオ、見てきたよ。車で1時間20分かけて。だからモコには、都内だよって嘘ついてんだけど、全然都内じゃないのね。でもやっぱ現場見てさ、どういうギミック仕掛けようかなって見たいじゃん。全然もう、なんか2、30分じゃねえか。でも、だから1時間の部分をぼやかして1時間2、30分ぐらいで作るんじゃねえか。1時間2、30分ぐらいで着く。ちょっと遠いんだけど、つって。いや、騙してないんだよ。濁してんだよ。聞こえづらい声で言うんだよ。嘘ついてないじゃん。嘘ついてる？聞き取れない？あいつが悪くない？その企画、緑が都知事選当選したスケジュール抑えられるとか、まあ、緑さんが出るかどうかわかんないけど、まあ、万に一つまで、例えば呼ぶとするじゃん。まあ、受かる心配がないから楽でいいよね。そういう話し合いも行われてるかもしれないよね。いや、緑受かるわけねえじゃん、大丈夫だよ。8月だろ。暇だろ、あいつ。一番暇だろ。緑さんが代わり小池百合子だよね。だからね。しょうがねえじゃん。だって代理がいねえんだもん、都知事の。全都知事に出てもらうしかねえだろ。個人情報を拡散するやつって自分は何しても無敵だと思ってるやつがほとんどだけど、そういうやつらに対してどう対処したらいいと思いますか？無視。気にしない？俺そいつらより守るべきものがないから。まあまあ、いっかーってなっちゃう。別にだって、なんもないじゃん。俺何守んの？意外とみんなあるんだよ。だって思い込んでるだけで、そんなやついないから。ほとんど。ほとんどいないよ。いないよね。そうやって思い込んでるだけで。って僕は思いますね。嫁に一人の時間欲しいから別居したいって言われたら悲しいね、なんか。嘘ついてって思うよね。時として優しい嘘も存在するんだよって言ってあげて。もっと別のことを、別の理由にしてくんないって。そう言われた記憶消すから、別のものとして言い直してくんないって。なんか鼻水噛みたい。ティッシュ持ってくるわ。今日俺下パンツだからさ。ただいま。トイレで噛んできちゃった。よいしょ。すごいスッキリした。カット10のガチャかっけ。え、もう出た？俺も見たい。俺なんかサンプルしか見てないんだよ。どこで見れるの？
ああ、これね。本体ね。今月中に出るからみんなもガチャ回してな。多分500円均一。中身はぼちぼちだよ。外れもあるかもしんないけど。500円均一。ガチャだけ回し無理だよ、そんなの。めんどくせえことなんだろう。高い？いや、無理して回さなくていいよ。別にそこでなんか儲け出してやろうなんて関係さらさらないから。得点。回数制限1回だけ。全然もう本当に、それ売りてーって気持ちなんかさらさらないんで。いいです。切りに行ったら強制的に回させるわけじゃないからね。もらわなくていいです。なんだったっけ？なんかでも、良さげなやつあったよ、本当に。良さげなやつ。加藤さんのものですか？当たり前。なんで俺以外の巨人のなんかキーホルダーとかってやばいでしょ。俺でしょ、それさすがに。勝手にさ、太田勝久のやつが入れないよ、俺。そんなアコギな商売、ヤクザも、まがいのことしないよ、俺。勝手にチーカー売っちゃおうぜ、とか。全部オリジナルですよ。で、ガチャっていいじゃん。単純に俺が回してっていう理由で置いただけだから。で、この発想でなんか視聴者からもらったんだっけ？ガチャよくねっつってなんか、それで、その日のうちに、ちょ、ガチャしてっつって、なんか、俺別に店持ってるわけじゃないからさ。カット順ぐらいしかないからさ。ガチャしてーな。ハイゲでめちゃくちゃ利益が出たからな。需要があるんだなと思って。じゃあ俺もやりてえし入れようってなったんですよね。それでガチャにしようって言ったのか。最近服売りすぎ。いや、ライフガードなんか別に俺に入ってこないよ。あれって別に、そのハイゲの、会社に入るだけで、俺には1円も入ってこないよ。それは。単純にでも、あ、そう、俺もらったわ、それ。俺、鎌田持ってきてくれてるかな？寝てるかな？今日届けますねーって。ダンボール。うちにある？その必ずメリカリに転売する人が現れますが、そうだった場合どうしますか？そう、俺の責任じゃないくない？どうしようもないよね。みんなが買わないのが一番じゃない？止めることはできないよね。で、推奨してるわけじゃないよ。お前、鎌田を奴隷のように扱ってるけど、心痛まないですか？たまに痛む。で、別に奴隷のように扱ってないよ。ちゃんと、しっかりお給料も払ってるし、みんながさ、俺の配信で稼働してる鎌田を見てるからさ、いつもってやってるけど、それ以外のさ、いや、普通の社会人の方が大変だからさ、ぶっちゃけ。普通の会社員の方がよっぽど大変だから。
こんなこと言ったらさ、自分のあれに失礼だけど、まだ幸せな職場だと思う。ぶっちゃけな。俺優しいし。休みはない。まあ、確かに土日休みじゃないよね。なんなら土日は絶対休みじゃないよね。土日は絶対休みじゃないよね。未来永劫。てか、今の蒲田の状況で働けないんだったら、もう社会には出れないと思う。ぶっちゃけな。それほど、だから本人もだから、それ、分かってんじゃねえから、楽しいと思うよ。すごく。俺だったらなんか幸せだなと思っちゃう。いや、幸せだよ、絶対。頑張ってるよ、もちろん。メキシコ行ける。あれは幸せじゃないと思う。あれは、普通に幸せじゃない。あれは大変、ただ。あれはただただ大変だと思う。俺みたいに目立てるわけでもないし、命の危険があるから。じゃあ別にさ、やめんじゃねえぞなんて俺一言も言ってないからね。別に本当に本人がやめたいんだったら全然、誰しもそうだよ。村毛の子たちもそうだし、美容室の子たちもそうだし、うちの社員にも言ってるけど、本当に辛くなったら、他のところに自分の進むべき道があるんだったら、本当にそう行きなさいって俺は本気で思ってるからね。代わりがいるんだぞとかじゃなくて、その人の人生にとってベストの選択をしなさいって。だって無理してやるもんじゃないじゃん。電子が切れたら、いや別に嫌じゃない。そこで関係が切れるわけじゃないじゃん。それでお前とはもう二度と縁切るぞってやったら悲しいけど、別にその仕事があって、頑張ってるんだったら、応援できる。応援できますね。そう、村毛立ち上げた時も口酸っぱく言ってたでしょ。俺はお前らの人生の責任取らねえからな、つって。自分の道は自分で切り開くんだぞ。常に就活してるつもりでいけ。もっともっと上を目指して。まあ、辞めるときはね、小指、第一関節から上全部もらうからこうやって。でも親にも連絡取って、いや、そりゃそうでしょ！若者なんだからさ、さすがにさ、俺はお父さんとお母さんの許可がなきゃ働かせないからね、うちじゃ。いいことばっかり言ってさ、働かせるやついるんだけど、アブソルの親は会ったことないけど連絡は取ったことあるよ。もちろん。未成年は特にそうだよ。そりゃそうでしょう。レイタは、さすがにないな。30だったら、いやいや、お前が決めろよってなる。お前が決めろ。なんでお父さんとお母さんと俺が喋んなきゃいけねえんだよ。なるかな。必要とあらば喋るけど。必要とあらばな。
そんな機会ないでしょ。美容室以外以降で何か始めようとして、いやだから病院病院。近未来建てるって俺。話進めてるよ。病院。お前らどうせもうね、すぐ病気になるんだから。立山病院2建てるって言うんだろ。あ、クリニックね。ごめんごめん。クリニック。病院の名前は加藤純一クリニック。来てください、皆さんも。フルネームはですけど。あ、しかも、あれで看板はやや汚めのね。あの、横文字の綺麗な、なんか女の子が入りやすいみたいなじゃなくて、全然木の板。木の板で加藤純一クリニック。加藤純一診療所。にしようかな。味があるクリニック建てたいね。渋めの、天王座アイルあたりで。どうでしょうか？一つ。味があるでしょう。医者とかどうやったら強いのか。まあ、お姉ちゃんがつてがあるから、それか。でも、一番の希望は配信で応募したいんですよね。できればね。まあ、ノリ決める、立てるってなって、決めたら募集しようかな。まだ具体的な話は全く立ち上がってないからさ。1年かかるから絶対。美容石クリニック絶対建てたくねえわ。興味ねえもん俺。興味あることしかできねえもん。経営って言っても金出すだけなのに何がそんなに楽しいんですか。いや別に楽しいで、やりたいからやる。楽しいなんてないでしょ。飯を食いたいから食う。病院は楽しくねえだろう。行かないに越したことないもんね。でも立てるんだよ。俺だって好きじゃねえもん。すごいって言われたよ。病院建てたら確かにすごいわ。でもすごいわ。そんな病院建てたぐらいですごいって言われるかよって言おうと思ったけど、すげえわ、冷静に考えたら。あんまいねえわ。じゃあ自慢するね。まあ建てたんですけど、って。なんかそういうインタビューしてね。なんかみんなが偉くなって、2、3年後に建てるから、みんなが偉くなって、記者とかになって、なんか俺に取材しに来てね。どうぞ立てるわ。じゃあ。北里柴三郎みたいな。俺がなんか右手突き上げてる。あの、北里大学みたいにさ、いい？バス停も作っていい？全身の銅像立てるね。冷戦、それぐらいなきゃダメだ。確かにな。
で、紙幣になるわ。それぐらい目指すか、じゃあ。カトクリ前で待ち合わせしてくんない？みんな。もし金牌が生きてるうちに病院が建てたら転院させることも可能ですが、受け入れ拒否します。言うこと聞かないんで。すいません。うちもやっぱ、ね、全員が全員ってわけにはいかないんで。病院のスタッフが重大なミスで責任取ることにならなきゃいけない。でもそれ考えてたらさ、病院が消えちゃうぜ。なきゃいけないもんなんだよ。誰かがやらなきゃいけないんだよ。でもその時に矢面に立つのお前だぞ。いや、もちろん。いや、そんなの、最近そんなばっかじゃん、俺。頭丸めるよ。俺。その時は。頭丸める。勇気を持って。テレビで謝罪会見なんで建ててもねえ病院の医療、まだ建ててもない病院の医療、起きてもない医療事故の謝罪する予定もない謝罪会見の準備しなきゃいけないの俺。早くない気が。それだと起きた時にじゃあどうしようかって考えるべきものじゃない。起こさないようにしようだったらわかるけどさ、起こさないようにしようね。あ、そうだね。今のうちに準備しとかなきゃいけない。起き謝罪しとくじゃん。先に謝罪会見しとこうか。この度は、つって。テンパっちゃうかな。録画しとこっか。今のうちに。で、これぐらいに起きそうだなっていう時期に予約投稿しとこうか。できるだけ若い方がいいしね、なんかね。設立資金っていくらかかるの？10億。5億円自分で用意して、銀行から5億円も借りてきて、それでやろうかな。10億円あれば立つだろう、クリニック。うちの病院、居抜きで使いますが、居抜きのプロだからね。居抜いてやる、病院も。そしたら、ね、褒めてくるんだよ。お前すげえな。居抜きのプロだな。病院だったら学校も立ってるから興味ない。全く興味ない。何にも興味ない。井戸掘ることも興味ない。病院しか興味ない。お前が建てた学校の野球部に興味ないが超興味出てきた。超興味出てきた。甲子園目指そうかな。それはちょっといいね。それ興味出てきたわ。それは俺も聞き捨てならない文言だね。甲子園目指そうかな。超楽しそう。マジかよ、うちの高校甲子園出んのっつって。それ興味あるわ。野球部だけしかない高校作ろうかな。
もちろん五輪狩りで。時代に逆らっていきたい。めちゃめちゃすごいことであるけど、病院一個建てたぐらいで変わることなんてないのに、なんでだって、違うんだって、変わることがあるんだって。あるの。人の一人、命がもし一個救われたらさ、とんでもないことじゃん。変わることがあるんだって。その子の積み重ねが今の日本をこうやって支えてるわけよ。医療業界を。あるんだよ、やっぱ。意味のあることをしていきたいんだよ。あるんですよね。救急車も一人救えば元取れてた。あ、まあ、いい志だな。まあ、そんな大事な救急車に僕、あの肩の骨折だけで乗ったことあるんですけど、急性大動脈解離かと思って、救急車急いで呼んだんで。じゃあなんだっけあの電話番号。救急車を呼ぶかどうかわかんないよっていう人のための、電話番号。117だっけ ?7199 だっけ ?7119 だっけに電話してさ、これ、なんか、もしかしたら、なんかもう、急性大動脈解離じゃないかな。胸がすごい痛いんですよ。あ、じゃ、大丈夫ですよ。すぐ救急車呼んでください。つって、すいません。救急車お願いしたいんですけど、つって、なんか、3人ぐらいの、ね、救急隊員が来てくれて、俺をこうやって担いで、ストレッチャーに乗せて運んでくれて、で、いざそういうね、検査し終わった後、カートさん、これね、肩が古い骨折だって言われて、なんか、そうやって言われたら胸も痛くない気がするって翌日退院したあれね。治った気がするって。すいません。お騒がせしました。その時はでも痛かったの。わかんないもんね、でもね。わかんなくない？怖いよね。無理して死ぬよりね、全然いいよな。あれからお前の医療従事者トークは説得力がなかった。そんなもんだよ、でも。うちの母ちゃん腰が痛いって3年放置して末期がんだったんだよ。病院の副院長だよ。笑い話じゃないけど。意外とそんなもんよ。意外とね。笑えないでしょ。看護師で副院長、院長はできないけど副院長できる。らしい。俺もわかんないけど。だから4人ぐらいいたよ。医者2人、5人いたのかな？薬剤師1人。うちのお母さん、もう一人いたの？なんか。副院長っていっぱいいるよね？病院に。なんかね、院長は一人だけど、副院長は、いっぱいいたよ。俺も詳しくねえんだけど。病院嫌いだから。で、5人とかいるよね。なんか、権力を分散させた方がいいんじゃない？各部署の意見をしっかり吸い上げられるように。
建物でかいのかな、何百、400床ぐらいあるんじゃねえ、あれ。四五百床あるんじゃねえかな、そんなねえかな、いや、あるな、多分。四百床ぐらいあるんじゃない、でっかいよね、まあまあね、地方の病院にしては。亀田の方がちょいでかいぐらいかな、調べてみてほしい。何床ぐらいあるんだろう。ぼちぼちでかいよね。200床。北里1100床。いや、それはもう、東京のその大学病院なんてめちゃくちゃでかいよ。1000なんてもうとんでもないぐらいでかいよ。200床なんだ。あんな大きくて200床しかないんだ。じゃあ、やべえな、1000って。とんでもないね。あ、新紙幣まだゲットしてない。渋沢栄一、北里柴三郎、あと女の子。津田。津田さん、津田梅子、梅たんだよね。ねえ、津田梅子ってさ、津田塾作った人じゃないでしょ？え？津田塾大学作っ、やっぱそうなんだ。え？すごい、あのおばあちゃん。やば。本当にそうなんだ。なんか女子の教育をなんたらかんたらみたいな、習うよね。で、5000円札まんな、毎回女がやりがちだよね。え、そんなこともねえな。俺の中の5000円札ってニトベイナゾウなんだよ。ニトちゃんって呼んでんだけど。あいついいやつでさ、なったんだって。昔はよくね、一緒に酒飲んだりしてたんだけど。ニトちゃんって呼んでた俺は。最近ね、あんまり、見かけなくなっちゃったけどさ。いいやつよ。なんか、5000円札って価値のある顔してない？ね、夏目漱石の前ってさ、誰だっけ？千円札。あれ？俺漱石だよね？俺の世代って。広文は知らないもんね。で、俺は、福沢諭吉、二戸稲造、夏目漱石だよね。俺の世代は。漱石長かったよね、多分ね。一万円札は聖徳太子だったんだ。へぇー。広文なんだ。一個前。諭吉が変わるってやべえな。諭吉変わるんだ。栄一になるんだ。でもふさわしくない？なんか、栄一。渋沢栄一1万円にふさわしくない？その3人だったら、渋で、A ちゃんだよね。やっぱり。初めて銀行作った人だよね。渋沢栄一って。経済界の、ドンだよね。だよね。
すげえよな。え、明治神宮も渋沢栄一が作ったの？すごくない？本当に？なんかでもその経済のもう父親っていうイメージで。えぐ。渋沢はなんかダサい光のブランド感が。なんで？日本の大手企業と言われるものは全部渋沢栄一です。やっぱすげえじじいなんだな。まあ名前はもちろん聞いたことあったけど。渋沢栄一が作ったものを、東京、すごい、東京海上 保険会社って、渋沢栄一が作ったんだ。このなんか、あれなんだ、渋い系の、え、東京株式取引所って、渋沢栄一が作ったの？北里柴三郎は何した人なの？北里大学って聞いたことない。あ、慶応の医学部も北里さんが作ったんだ。そう、破傷風の結成？だからその日本の医療界で尊敬している人誰ですか？受験とかで聞かれた時によく上がりがちだよね。渋沢、あ、じゃあ、北里柴三郎。偉人。テンプレ。よく聞く。すごいよね。何人の命救ったんだよって感じだよね。そのネズミ子、なんね、あんまり表現よくないけど、ネズミさんのように救ってるもんね。その人の子供も、その人の子供もって考えたらね。何億人って作ってるんだもんね。歴代千円札、山田武、聖徳太子、伊藤博文、夏目漱石。まあ俺はここからだな。野口英世。なんか野口英世は金持ちになったからか、あんまり英世に合わねえなと思ってんのは。シンプルに金持ってるからか、俺が。一万円札ばっか持ってるからか。なんか英世の層薄いなって。漱石のイメージばっかりだね。冷静に考えたら子供の頃は漱石ばっかり使ってたけど、今思えば漱石あんま使わなかったな。2000円札ってなんだっけ？何が描かれてたっけ？首里城だ。そうだ。ほぼ記憶にないわ。首里城だ。欲しい。沖縄サミットの記念だよね。ネバーエンドね。安室奈美恵ね。お前も紙幣になれるポテンシャルある。10年後期待してる。とんでもない速度で俺。大抵死ななきゃさ、ならないのにさ。もう生きたまま俺紙幣になるの。じゃもう無限じゃん。無限に俺から金が生み出されるじゃん。経済界の多さじゃん。俺牛耳ってんじゃん、裏で。死んで100年ぐらい経たなきゃ、ならないんじゃないの？
生きてるやつでやるといろいろまずい。まあそうだよな。さすがにちょっと問題あるよね。渋沢栄一は風俗場に風俗客みたいって言われる。別にそんな、誰にでも当てはまるだろ、風俗行ってるやつに。一般的な風俗顔ってあるの？なんか。誰しも行く、イケメンも行くこともあればブスも行くだろ。実際風俗が好きなんだ。まあ、英雄色を好むって言うしね。さすがだね。ニトベは行かないけどね。なんかでも、心機一転良くない？紙幣が変わるのって。俺あんまり現金持たないけど、最近めんどくさいからカード払いだけど。でもさ、めんどくせえじゃん。なんか使える札があったりなかったりさ、500円玉の時とかすっげえだるくなかった。自販機にも。なんかこの旧500円は使えませんとか、新500円玉は使えませんとか。もうああいうの、だるいよな。あれだるい。本当に。渋沢とか、北里並みに偉大なことを成し遂げた人間って現代で言うと誰がいますか？大谷翔平？俺のイメージはね。日本だと大谷翔平みたいな。インパクト。でもそれぐらいセンセーショナル。世界にバーンって名前が轟く。いや、まあスポーツ界隈でください。インパクトの話ね。影響力まだ小さいかな。誰だろうね。まあ、山中さんとかか。鳥山明とか。そっち系になってくるのか。偉大。孫正義とか。ね、なんで新紙幣にするんだろうね。なんか、あるのかな？より使うよ、経済的にもいいのかな？新しい。あ、偽造防止、なるほどね。そう、ずーっと同じ紙幣使ってると、技術が進んじゃって、バレちゃうから、なるほどね。定期的に新しいのするんだ。20年に1回変わるの？へえ、知らなかった。え、じゃあもう、新紙幣から20年だったんだ。え、でもさ、1万円って変わんなくなかった？諭吉の前って何だったっけ？諭吉の前、あ、諭吉から諭吉に変わったんだ。すげえな、諭吉。あいつ。もう一回諭吉で行くって2期務めたの。フランチャイズプレイヤーなんだ。で、そこから受け継ぐ、渋沢栄一もすげえな。まさかでも生きてるときは、紙幣になってると思われだろうな。死んじまったらだって骨の、あれじゃん、カルシウムの塊じゃん、人間って。ね、死んだ瞬間はタンパク質の塊じゃん。まさか気づく、わかんねえだろうな。実はあんた紙幣になってますよって。生き返らして聞かしたいよね。あんた紙幣になってますよ。
とんでもないよね。日銀の偉いやつが慶応だから諭吉は2期務めた。ああ、そういう、まあ、本当かどうかわからない話も出回ってるんだ。まあでもすごいことに 変わりはないんだけど よりすげえよ。認められてんじゃん、もう。よりすごいんだけど。頼む、こいつだけは2期目行かしてくれ。諭吉はなんかでもしっくりくるよね。新紙幣見たことねえわ。三人とも顔は知ってるけど、紙幣の顔知らないわ。渋沢栄一、札。この一般的渋沢栄一がお札になってるかな。よくある渋沢栄一。へえ、これなんだ。これも流通してんの？超北里柴三郎かっけ。あ、じゃあもう持ってる人いるんだ、みんなの中で。いるんだ。コンビニとかでお釣りでもらったりするんだ。あ、銀行とやり取りするところは、まあそうだよ、お札つってるところだもんね。見て。新紙幣がヤフオクでクソ転売されてる。もう何でもいいんじゃん、もう。ちょっと待てばもらえるだろう。なんでさ、千円札を1万円で買うの？何でもありじゃん。へえ、見てえな。お金なんてあればあるほどいいしね。ちょっと待ってね。今から1時間。明日何やろっかな。今日マジゆっくり寝るわ、俺。今日疲れてるわ。ヘトヘト。寝る前に一杯引っ掛けようと思って。まあ明日決めればいいか。ブーケ二日目やらない。あ、最後にさ、あれしようぜ。昨日のスタッツ見て寝ようぜ。もう終わり。もう今日疲れちゃった、本当に。みんなもたまには早く寝なさい。今日何曜日？今日金曜日か。酒でも飲みに行きなさい。今日は。今日さすがにクタクタになっちゃったよ。どうやって見んの？ めちゃくちゃ勝ってる、でも スコアがあんま良くねえな。もうチーム勝たせるためなんですよね。あ、ユーロがあるんだ。なんかそれを
ね、みんなも酒の魚にお酒でも飲んで、今日はね健康的な暮らしをしてください。てか明日マジで予約、夏の予約枠取ろうって提案して、俺に、俺忘れるからね、そろそろマジでやばい。ちょ、マジで言って、明日約束ね。それじゃあおやすみなさい。さよなら。さよなら。さよなら。